パー工房の角間です。はい、今日はこんな感じの晩ご飯を作ってます。はい、これ、かき醤油ね。かきっても果物かきね。はい、かき醤油にかけた、これ、温めた豆腐ですね。はい、温野この上にかけてます。はい、で、これ、きゅうりね。はい、きゅうりのポン酢和えですね。で、これは、豚肉と野菜の炒め物ですね。はい。そして、ご飯を炊いてますね。いつもね、ベトナムの米で炊いてます。で、これね、小さく野菜を刻んで使ってます。はい、豚汁になってます。はい、それとですね。はい。これがベトナムのお米ですね。はい。ベトナムというか、ベトナムのお店で買えるお米ですね。はい。これお米はね、10キロで、4800円、5800円でした。まあね、安い方ですね。で、うちの冷蔵庫はこんな感じですね。ほとんど入ってないでしょ。ほとんど入ってないんです。はい。こんな感じでですね。あんまり綺麗じゃないけど。もうね、必要量以上のものは買わないで使い切るということですね。卵にしてもそうだしね。はい。まあ、こんな感じ。ヨーグルトね、これ主人が自家製で作ってるものですね。はい、でも必要なものしか。はい、これもね、野菜、冷凍してます。冷凍して、もう袋に分けてるもの。ね、これもね、これは、もやしね。これ、小松菜だったり、で、これはね、レモンと一緒に入れてるんですけど、はい、パクチーですね、冷凍してます。はい、もうこれだけ。あとは氷ですね。はい、こっちもそう。これ、人参ですね。はい、人参を刻んでるもの。そして、これが、いちごですね。はい、冷凍してます。はい。安いうちに買って、新鮮なうちにね、潰して冷凍してます。これもね、いろいろ使えますのでね。はい。で、これはね、ずっと使ってないんですけど、あれですね、山椒の実ですね。で、これ夏に使う首に巻くやつね。この下はね、アイスクリーム作ってるんですよ、実はね。最近アイスを買わなくなったんですけど、生クリームでアイスを作るようになります。はい、こんな感じでね、常に冷蔵庫は見える状態ね、見える化状態ですね。これ牛乳ですね。はい。で、ジャムとかチーズとかね、もう本当に必要なものしか置かないんですよね。はい。ソースとかだったりですね。はい。で、野菜もこんな感じで袋に入れてますね。はい。お餅はいろいろね、使えますのでね。で、里芋だったりですね。はい。もうこんな感じでね。はい。必要なもの。あとね、これ育ててます。野菜少しね。はい。これ土に植えようと思ってます。ある程度根が出たらね。はい。芽が出たら土に植えます。はい。こんな感じですね。はい。皆さんのところはどうされてるでしょうか。これね、実は今日ケーキ作ったんですよね。はい。